ゆうとび、本日の動画がこちらにございます。今まで散在してきた中で100点満点をつけられる機材だけを紹介と、これ早速紹介していきましょう。はい、ということで本日はですね、今までね、ゆうとびいろいろほんまにいろんな種類のね、ものを買ってまいりましたが、その中でもほんまにもう100点満点をつけられる機材だけをね、紹介していきたいなと思います。前回ね、これは買わんかったらよかった機材っていうのをね、ご紹介したいんですが、今回は逆、マジで全くダメ出しするところがない、どんな状況においてももう完璧な、カメラ、レンズ、その他周辺機器、なんだかんだね、いろいろ考えたけどもね、結構やっぱ少なかったです。100点満点のものはほんまにもう何のデメリットもない最高の機材たちをね、皆さんにご紹介しますので、ぜひ皆さんの今後の散財、この貯金の参考にしていただきますと幸いでございます。ということで、まずはね、もう何と言っても、こちらですね、まずはもうこれからねサクッといきましょう。キヤノンの EOS R5 Mark II、 これはちょっとやばいっす。やっぱりね、あのちょっと今何ヶ月使ってるか分かりませんが、いやー完成されたで、マジで。いや、各メーカーからね、いろんなカメラがねめちゃめちゃ出ておりますが、その中でもね、今はゆうとびにとっては一番100点満点のカメラにねなってくれました。 EOS R5 Mark II。 EOS R5 を使ってた時はね、やっぱオートフォーカスがとか連写速度とかね、そのあたりがね結構気になってたんですけども、あとはねソニーの α1 も持ってたんですが、 α1 はほんまもう唯一バリアングルじゃないというところですかね。とにかく、ね、ユートビアもこれで動画も撮ったり、縦構図で低い位置で撮ったりもするので、このバリアングルでかつオートフォーカスがめちゃくちゃ優秀で、連写スピードも速くて、ほんで高画素機で野鳥とかも撮るので高画素機で、そしてサイズはこのサイズ、あの四角いね大きいサイズじゃなくて、ニコの Z8 とかもねちょっと大きかったんでね、その辺であれなんですけども、とにかくこの α1 もそうですがね、このサイズ感で出てるという、もうほんまにね、いや素晴らしい時代になってくれました。なのでね、まあ一旦もこのねキヤノンの EOS R5 Mark II はもう完成されたので、あとはソニーの α1 Mark II が果たしてどこまでね、クオリティ高く出てきてくれるか。もうすでにねソニーにあのバリアングルにもなるし、チルトだけでもいけるしっていう、より最強のねあのモニターがもうすでにあるので、あれがついた、かつ AI プロセッシングユニット、優秀なね、より優秀なオートフォーカスのついた α1 Mark II が、どうなってしまうのか、このね戦いにも目が離せないところでございます。ところで、まあまずね1台目はこれでございまして、続きましてちょっとレンズの話をしましょう。レンズで100点満点は2本ありまして、これもキヤノンとソニーでね1本ずつでございます。1本ずつ。キヤノンはまずは、これですね、1535mm の、超広角ズームレンズ、第3元の F2.8 同士のこの超広角ズームレンズが、100点ですね。100点。もう何年使ってんねん、3、4年ぐらい使ってるんでしょうか。いやー素晴らしいですよ、本当に。もうほんまに一番最強に最大好きなレンズですね。なぜかというと、超広角からいざという時に 35mm の、標準域まで撮れる。でもちろんね、写真も優秀やし、動画も撮れてしまうんですね。動画もほんまにもうオールマイティすぎるんですよ。オールマイティ。このレンズがないとほんまにもうユートビの撮影は成り立たん。いやこのね 135mm F1.8 のレンズとかもね、ほんまに素晴らしくって、まあなんか特定の限られたこう条件の時はもう200点満点とかね、出してくれるんやけども、これで動画も撮れんし自撮りもできへんし、いろんなことできないので、どんな時でも100点満点という意味ではもうこのね1535一択かなと。2470でもやっぱね 24mm より広角に行きたいし、まあ 35mm よりねもうちょっとこう寄りたいなみたいな時もあるんやけども、最悪あの4500万画素あるんでトリミングすればいいし、無人島になんか1個だけしか持っていけませんよって言われたら、間違いなく iPhone を持っていきます。でもうあと2本目のね、レンズ、ソニーの200-600ですね。200-600、あのレンズもやっぱ外せん。最近ね600mm F4 をね買っちゃったので、あんまりね動画で出てくる機会もないんですが、やっぱねあのレンズはどう考えても優秀、何のマイナス点もないと思います。あのサイズ感でインナーズームで、ほんであのズームリングがめちゃめちゃ軽くって、でオートフォーカスも速くて G レンズやのにめちゃくちゃ描写も美しくて、でかつ値段が24万円ぐらいでしたね。さっきもう一回調べてみたら価格 .com 最安値で24万4000円。ほんまもうね64に匹敵するんじゃないかぐらいのね写りを出してしまってるので、いや悲しいっちゃ悲しいですが、64持ってるねユートビーからしたらちょっと悲しくはあるんですけど、
けども、日本もそれぐらい優秀なレンズなんですよ、マジで。でかつソニーから出てるっていうのも素晴らしい。ソニーのあのボディがね、オートフォーカスがマジで優秀やから、野鳥撮影とかね、そういうあの超望遠でなんかイルカ撮るとかね、難しい被写体を追うときはもうソニーのそのね超望遠買ってボディ買ってが一択なんちゃうかなと思いますね。キャノンはね、そういう意味ではやっぱ望遠のね優秀なレンズがあるんやけども、 500mm までとかちょっと F 値くらいとか、その分まあ軽量コンパクトやけどもっていう感じなんで、いやキャノンからもね 200-600mm クラスのものが出てほしい。ソニーの 200-600 もね結構もうね年数は経つと思うんですけども、いや未だにもう最前線でバリバリ活躍できるね赤身レンズだなと思いますので、ここで改めてご紹介でございました。ということで、カメラとレンズはほんまにもうこんだけ、もう100点をつけられるものはほんまにこんだけで、ここからはねちょっとこう周辺機器でもう100点をつけられるものをねご紹介しつつ、ゆうとびがプライベートで、動画ではあまり出てこないけどプライベートでもがっつり使って100点をつけてるものを紹介していきたいなと思います。ということで次ということで、周辺機器コーナーなんですけども、その中でも圧倒的ナンバーワン、もう100億点満点つけてもいいんじゃないかというぐらい本当におすすめで全員に買ってくださいと言いたい、心の底から思っている製品がこちらでございます。ゆうとびが作った究極のカメラマンベスト、今回から再販開始再販開始しております。皆さん概要欄からね、買えるようになっておりますので、ぜひね見ていただきたいんですけど、売り切れ前にもしあれやったらね、今動画閉じてもらって買いに行ってください。マジですぐ売り切れるんで、これほんまにね、今回再販3回目か4回目か分かりませんが、毎回もう一瞬で売り切れて、で買ってくれてる人もマジでほんまにもうこれもう最高ですっていうお声もねめちゃくちゃ届いてるぐらい、ゆうとびもほんまにもうね心の底からこれがないともう生きていけないんですって言いたいぐらいのこの製品、カメラマンベストですよ。カメラマンベスト、カメラマンがカメラマンのために作ったこのベスト、これはねもう100億点満点ですよ。どんな時も着てる。であとはいや嘘です、夏は着へんかった、夏は暑すぎて着れへんかった。でその着れなかった機会に改めてもうこれがない時の撮影がしんどすぎて、早く涼しなれと、もうこれを着たいから涼しくなってくれとね、マジで思っておりました。カメラマンベストね、もうこのね後ろに大きいねポケットがありまして、ここにねこんな大きいねフルサイズと 135.1.8 とかのねレンズとかもねしっかりと入ると、これでまず両手が開くんですよ。皆さん、ゆうとびに関してはカメラを2台持ってるので、片手が開くだけでねもうほんまにもう最高なんですよ、マジ。ほんでその他にもねポケットが 1,2,3,4,5,6,7 個もあるんで、もうね皆さんなんかさ撮影って言ったらさいろいろ機材持ち運ぶじゃないですか。マイクとか、ゆうとびねオズモポケット3も今後ろに入れとったな。オズモポケット3もねこの辺に入れといたりとか、フィルターもねここにねサクッと入れといたりとか、交換バッテリーに関してもねここの、普通のここのポケットにねこう入れといたりとか、これね今入っておりますけども、ほんでここのポケットに関してねちゃんと小さいも入れるかなと思ったんで、ちゃんとファスナーもつけてね紛失防止もできております。胸ポケットの内側にはね取り外したキャップをねここにちょうど入るサイズのね大きさにしておりますんで、あれレンズキャップどこ行ったっていう心配もなくなります。いろんな機材が入って、ほんでカメラバッグはやっぱカメラバッグ自体が重たいけどこれ自体は軽いから、ほんまにねこんなね重たい機材入れててもほんまに全然肩がしんどくならないんですよ。これほんまに不思議、作ってみて不思議。肩こりからも解放されますよ皆さん、肩こり。いや最近ね人生で初めて依頼撮影をしたんですけども、いやしかもその依頼相手がもうちょっとすごすぎる人からねご依頼をいただきまして、撮影をしてまいりました。でそのすごすぎる人とのコラボ動画を後日アップする予定です。マジで夢が叶いました。本当にもうねすごいことが起きたのでね、皆さんその動画もねぜひお楽しみにいただきたいんですが、そういうね一人で動画も写真も撮らなあかんと走り回ってたんですけども、これがあったからマジで一人でも全然いけた。レンズもねここに入れといて、いざという時ちょっとレンズ交換もできるし、カメラもね1台邪魔な時は後ろに入れて、ちょっと必要な時はサクッと出してパシャッと撮って、ほんで三脚に関してもねここの腰のループにね刺して両手を離せるんで持ち運びもしやすいし、ほんでわざわざカメラバッグ下ろして取り出して背負ってっていう、もうこのまま動きながら、レンズ機材とかを取り出せるので撮影を中断せずとも済むと、いや本当に画期的やわ。いやほんまに良かったこれ作って。なのでほんまに買って
ってください。買ってくださいというかマジで買った方がいいと思います。皆さんもうほんまにね人生が変わると言っても過言ではない。7レート目撮影以外 の普通にどっかお出かけ行く時とかもこれ着てるんでね、なんかスーパーとかで買ったもんここに入れといてたらその分カバンも持ち歩かなくて済むし、まあまあおしゃれとおしゃれですよね。これユートピ的にはおしゃれやと思ってんねんけどな。もうねほんま神やわ。もうユートピはもう3着持ってますよ。洗い替え用に毎日着るんでね、マジで洗濯もネットに入れてね洗濯ガンガン回してください。丈夫なね、生地で作っておりますのでご安心ください。その点もなのでねもうほんまにもうこのこれに感謝、もうほんまにどんな時も、確かに助けてくれてるね、素晴らしいものなのでぜひぜひほんまにこのまた再販の機会に売り切れ前に、概要欄からチェックしてくださいませ。ということで、次の周辺機器なんですけども100点つけれる三脚ですね。三脚これもうまさにね今動画で、ね、撮ってるねこの三脚もマジで毎日使っておりますがレオフォトの、LY224C ですね。この三脚とこのウンダイレオフォトの LH30 この組み合わせはねやっぱユートビのスタイルに今んとこねもう完全にぴったりきましたね。もともとねレオフォトのより小さいミニ三脚を使ってたんですが 25mm 系やけども小さいやつ使ってたんやけどもあれはあれで軽くて持ち運びしやすくて、YouTube 撮影とかね Vlog 撮影にあれぴったりやったんですがいざという時に高さが出んかった。ただこの三脚に関してはいざという時に高さも出るしで 22mm 系やから割と軽くてでしかも割と短くなる。そして極めつけはねこのセンターポールがねついてるので三脚をねわざわざ3本足を伸び縮みしなくても真ん中の1本だけで高さを変えられるっていうのがめちゃくちゃ効率的、めっちゃスピーディーなんですよ。スピーディーで楽、とにかく楽、もう楽したい、撮影は楽をしたい、できるだけ楽をして楽しく撮影を終えたいのでこういうねセンターポールが空いてて軽くてコンパクトな三脚も優秀なんですね。でこの3カメラマンベストも楽ができるので優秀なのかもしれません。今喋ってて思いましたがね、なんかねセンターポールついてる分ちょっとなんかビブレとかしますよみたいなコメントね1回だけかいただいたんですけども、今んとこ言うとみはねセンターポールやからといってビブレしたことはないんでまあまあ安心なんちゃうかなと。多分その人ねサハラ砂漠とかからコメントもらってると思うんでサハラ砂漠やったら無理やと思います。足のねこのね伸び縮みもねほんまにもう何の引っかかりもなくね一瞬で組み立てもできるんで、いやもっとまあまあもちろんね安い三脚はあるけども、いやーこの三脚買っといたらね25mm をね買う手もありだと思いますが 25mm 系か 22mm 系か買っていただくのがねいいんじゃないかなと思います。ということで、次なんですけども、これも紹介しとかなあかんやろ、これも100点やわ。オズモポケット3、このカメラ、これカメラか、周辺機器コーナーでの登場になってしまいますが、いやこのオズポケ3もね100点やわ。いやーこんなにいいかこのカメラ、いろんな人がね紹介しててまあいいやろうなと。ただまあねそうは言ってもまあ言うてねまあ GoPro とかなんかそういうアクションカメラ的な感じで結局使わなくなるかなと思ってたんやけど、これはずっと使ってしまっている。初めてユートビがこのずっとこのフルサイズでね2台体制でもうそれでね十分やったユートビがですねこのオズモポケット3だけはいや食い込んできてしまうぐらいずっと使ってしまっている。いや今までもね ZV-1 を導入したりとか GoPro も買ったこともあるし iPhone でねちょっとやってみようかとかもね思ったこともあるんですけども、結局ねもう絶対にカメラ2台、フルサイズのカメラを、ね、2台持ち出すことはもう確定してるんでもうそれで十分なんです。その2台でもう動画も写真も撮れてしまうからそこにもう1個追加することって意味なかったんです。ただじゃあなんでこれは100点で追加してしまうぐらい素晴らしいのかというと、小さくて軽くて手ブレ補正がめちゃ優秀で、ほんで画質もユートブ的に納得いくぐらい綺麗で、ほんで画面がまた大きいから外でも見やすくって、そしてマイクも優秀やからマイクも追加で使わんでいい、ワイヤレスマイクをねつけたりするのも、もうその時点でもうその一瞬でユートブもめんどくさくて使わないんですけども、このもう内蔵マイクだけでもう十分ぐらいするぐらい十分すぎるぐらい綺麗で、ほんで外カメも内カメもできて簡易的な三脚とかもカチッて
ってつけれる、あのギミックもめちゃくちゃほんまに楽で、ほんまにもうとにかく気持ちよく、超絶気持ちよく使えるからこそ使いたいなって思ってしまうんですよ。このオズポケ3は iPhone でもね、もちろん映像は綺麗に撮れるんやけども、これで映像を撮っちゃうと iPhone が使えなくなっちゃうんですよね。そこがほんまにね、唯一無二のデメリット。動画撮ってる時もね、なんかGoogle マップ見たいとか、何について喋ろうと思ってたっけとか、このスマホ機能を使いたいんやけども、これで映像撮っちゃうとそれが使えなくなるんやけど、これをオズモポケットやったら iPhone が使えるっていうのも、素晴らしいですね、地味に。でこうね、そんだけ素晴らしいからこそ、こうさ 600mm でこうなんかめっちゃ三脚もでかくってみたいな時は、もうこのさすがにもう15-35は置いてこっちでいけるやんって思わせてくれるぐらいいいなと思ってるんで、そういう時に使ったりとかね、旅動画の時の移動中のねシーンはもうこれでやっちゃったりとか、いやほんま絶妙なところに入り込めるぐらいね、いいカメラでございました。本当にこのカメラ、ほんでまたね、その今後ね、またコラボ動画でね、出演していただくね、その特別ゲストさんもこれはほんまに素晴らしいなってね、おっしゃっておりましたね。いいカメラやわ、さすがに100点です。もうほんまに100点やわこれは。ということで、最後、ちょっとプライベートで使っている、あまり動画にも出してね、そんなこともないか、まあまあ出してるっちゃ出しますが、そのねカメラについて喋って終わりたいなと思います。ということで次、はい、ということで最後なんですけども、最後はもうちょっとサクッとご紹介、プライベートで使ってるカメラについてです。プライベートではですね、キャノンも使っておりませんし、ソニーも使っておりません。プライベートの撮影はもう GR とハッセルブラッド、この2択です。いや3択か、 GR3 と GR3X とハッセルブラッド、これでしか写真を撮っておりませんでございまして、これがやっぱいいですね。 GR 今買えないんですから、買えへんでな、なんかそんなにねおすすめしても若干申し訳ない気持ちもございますが、なんとかそのコメントは、履行公式、ツイッターなどに、コメントください。そして、抽選を当ててください皆さん。 GR はコンパクトさで APS-C 機でレンズもあんなにさ小さくって、なんかビーンって出てくるだけなのにめちゃくちゃ映って、おちび撮ったりとかね、奥さん撮ったりミルクさん撮ったりするのはね、もうほんまにもう GR でサクッと撮る。でもちろん iPhone でもサクッと撮る。でここっていうシーンはハッセルブラッドを持ち出して、シャッターをね、なんかコトって言うんですけど、コトっとこうね撮って、その時間瞬間大切な幸せをこう一生閉じ込めるみたいなことをやって人生楽しんでおります。あとね、見た目もねどっちも可愛いので、 GR3 に関してはね、GR3X はね黒いやつ中古で買ったんですけども、 GR3 はねダイヤリーエディションって、ちょっと真鍮っぽい色、あれがちょっとまた所有感あったり、ハッセルブラッドもね所有感あったり、ちょっとこうさプライベートの時はねカメラを扱う楽しさにもねすごいね意識してるのでいいですね。カメラたちも何の文句もない。いやハッセルブラッドに関しては地味に手ぶれ補正がいいのだけねちょっと難しくはあるんですけども、そこはそこで楽しんでおります。 X2D 欲しい。てことで、なんだかんだ今使ってるカメラを思い返すと、100点つけたカメラだけは使ってんの、ちゃんとめっちゃ使ってんの、 EOS α5M2 とハッセルブラッドと GR3。 今喋ってて気づいたけど、100点をつけてるからこそほんまに使ってるわこれは。いや良きです、良きです、いや良きでございます。まあこのね、ユートミが100点つけてるだけで、皆さんにとってはその100点が100点じゃない可能性だってございますし、皆さんがね持ってはるカメラでね、これが100点やでっていうのもねもちろんあると思うので、皆さんもぜひね、もう100点満点の大好きなカメラ、レンズ、機材たちで囲まれて幸せな人生を歩みましょう。豊かな人生、もうこういうとこ行ってさ、なんか幸せなねほんま人生やと思います。皆さんカメラでやってる皆さんは、おじいちゃんおばあちゃんになるまでね続けられるんで、この趣味は。ほんでこの趣味、このカメラをやってたからこそつながれるね、こともね、ほんまにもう最近そのねスペシャルコラボもねお楽しみいただきたいんですが、カメラやってるからこそのねつながりもね皆さんあると思いますので、ぜひねもうほんま今後も楽しんでいきましょう。スワンプに入っていただいてもね、カメラ好き同士、ユートビ好き同士、みんな楽しんでおりますんで、もしねそういうねよりいろんな人と楽しみたいなみたいなね人に関してはね、スワンプに、参加いただくのも面白いかと思います。てことで、以上今回ね100点満点の、ものを紹介させていただきました。でこのカメラマンベストに関しては、今回のこの動画からねまた再販スタートしておりますので、ぜひぜひまた売り切れる前にご散財ください。ちょうどほんまに今からね、春までこの秋冬
春冬もね、あのダウンの上とか、あのなんかアークテリクスのユートビネ、あのゴアテックスの上からもね着たりしてるので、冬ももちろん着れますので、この10月が一番買い時だと思います。皆さんぜひご参加よーということで、もう喋ることになるので帰りたいと思います。いや、コスモス撮りたかったな今日。見るだけ見て楽しんで帰ります。さよなら、バイバイ。インスタもツイッターもやってますんで、皆さんぜひあの遊びに来てください。さよなら、バイバーイ。